はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワープロサクセススペシャル、今回はこちらの変化球セレクションガチャですね、引いていきたいと思います。まあ、見た感じね、このガチャかなりいいんじゃないでしょうか。まずね、変化球キャラしか、出ないということと、あとはその中からさらに厳選12キャラのみ出現という形になってまして、まあ、ここにね載っているバナーキャラは、虹谷、神楽坂くん、鳴海、まあ、ルナちゃんというところになってるんですけれども、まあ、この4キャラの他に、出てくるキャラクターとしては、ピックアップ以外のキャラですね、野球マン1号、アバタくん、アーサー、暗黒スバル、一ノ瀬、キノコ、神高、タッチというところになってますので、まあ、やっぱりね投手を作る上では変化球キャラっていうのはすごい重要になりますので、まあ、その変化球キャラしか出てこないっていうのはかなりいいんじゃないでしょうか。またね、ちょっとサクスペの方ね、割と変化球キャラが揃ってない人で無課金でやってて、どこでガチャ引こうかなと、石を貯めている方に関してはこれはね引いていいと思います。まあ、なんていうの、その確定枠もその30連目で PSR が1枚出ますし、さらに40連目まで行くとバナーの PSR が1枚確定しているということになりますので、まあ、今後ねちょっと全力学園が来るっていうのも今告知の方でねありましたので、多分それ用に引けみたいな感じでしょ。注目ポイント、そのうち全力高校でも活躍する得意練習変化球って書いてあるんで、これはね行っちゃっていいんじゃないかなと思います。で、今回はバナー PSR の40連まで引いていきたいと思います。まあ、またね、50連目以降も、まあ、SR、PSR 両方ともね出現率2倍になってるんで、まあ、追いガチャするにしても結構このキャラの解放は進むんじゃないでしょうかという感じになってます。あ、そうそうそう、10連目はねさらに PAR 以上 PR の、10枚確定ということで、まあ、PR 以上しか出ませんよというのもかなりいいですね。まあそんな感じで、じゃあまずは10連から引いていきたいと思います。ほい。でただ一応お礼の中でいくと野球マン1号がもう PSR プラゴになってるんで、それはねもう無駄になっちゃうかなっていうのはあります。うん、入ってないけど、まあ全部 PR 対し一ノ瀬、そう一ノ瀬もね俺結構欲しいんだよね。鳴海も欲しいで、野球マン1号はブラゴ2枚出てきたか。いやいやいいよいいよ、普通にいいよ。神楽坂くんもね PSR この前手に入れたからね。いやこれは本当になんか引いてて、多分今までのガチャの中でなんかこのワクワク感が一番いいよ、本当にテンション上がる。では20連目、ここはバナー SR ですね、1枚確定ということで、そう20連目もいいよね。だってバナー SR ってことはルナちゃんか神楽坂くんか鳴海か虹谷でしょ。いやほんといいよこれ。まあ、1人で盛り上がってるけどこれ多分みんなも盛り上がるよ。まあ1枚だけど、よし神楽坂くんで、通常のルナちゃんはねプラゴだったんですけど、あの通常ルナちゃん SR プラゴをね二刀流 PSR にぶっ込んだんで、今ねルナちゃんまた SR レベルが下がっちゃってます。まあ、ただねルナちゃん変幻自在だからね割とね被るんだよね。まあ、走者釘付けを取りに行くかっていうところもなかなか難しいんですけれども、では30連目ここは PSR ですね、行きましょう。ほい。まあもう演出はいいよ、虹とか出てもね、まあそりゃそうでしょっていう感じだから。そうだね、他に入ってないっていうところがちょっと。お、キノコ、よしよしよし。キノコくんもね、まあ50にできるかって言われたらちょっとそれは無理かな。でキノコくんはちょっとテーブルを見てみると、まあ、特に固有とかがついてるわけじゃないんですけれども、50でね練習効果アップ30がつくんで、まあ、これはかなりいいですよね。タックももともと 70% あって得意練習率もあって、で変化球ボーナスも6ついてて練習効果30があるんで、まあ、固有がなかったとしても、かなり使えるキャラだと思います。まあ、金属もね不確定ではあるんですけれども、
なんだっけ、ハイスピンジャイロとなんか選択で、取れて、ミスターゼロだっけ、なんだっけ、そう、なんか選択で取れて、成功率もね、かなり高いみたいなんで、まあ、50にできれば、ちょっと使ってはいきたいんだけど、まあ、いかんせん限定キャラなんで無理かな。ルナちゃん、下に3人出てきてんな。あ、なるみが意外に R が出てるね。今回、なるみうまくいけば PSR のプラボいけるんじゃないか。というわけで、じゃあ、40連目に行きます。ここはバナ PSR ですね。もう本当誰が出てもいいよ。ほい。これはね、追いガチャも悩むは悩むね。俺も本当にめったに毎回毎回追いガチャ悩むってやって結局やんないんだけど。よし、神楽坂くん。神楽坂くんどこまでいけるかな。なるみの PR。OK です。ほい。という形になって、あとは、まあ、せっかくだからちょっと解放の方も、進めていきますか。じゃあちょっとあのボックスの方に、移したいと思います。はい、じゃあちょっとね、PR とか R を一旦整理してき、ました。で、今回のポイントはなるみですね。で、なるみが現在 PSR プラス3なんですよ。で、一応 PR 関係をまとめて PR プラゴを1個作り出しました。で、そこにですね、SR のプラス3がここにいたいて、で、あとちょいちょいと、まあ、こんな感じです。で、なるみの今回の解放の仕方は、まずこの SR プラス3に PR プラゴをぶっ込んで、まあ、4になるか5になるかで、4だったら、まあ、なるみ1体突っ込んで SR のプラゴにしますと。で、そこから PSR にぶっ込んで2解放してくれれば、まあ、それは、成功ですという感じになりまして、で、仮にね、PSR、プラ4だった場合は SR がね絶対1体余るはずなんで、こいつをまたコツコツと育てて、PSR プラゴに持っていくという、形になります。なので、まずはこの SR プラ3、これに PR の、プラゴを突っ込みます。そう、この PR プラゴを作るためにね、大丈夫博士像の PR1 個使ったんだよね。よし、じゃあ行きましょう。これでまずね、2解放してくれるかどうか。ほい、これなんか どうなの、これがいまいち分かんないよね。レベルアップ、あ、4。じゃあここはまあいいでしょう。じゃあ SR を1枚、突っ込みますと。こいつでいいよ。ちょっと待って、あれどこでやるなるんだっけ。ロック解除で、これで SR の、プラゴが出来上がるんで、ほい。で、そこに、PSR を食わせます。PSR プラス3から SR のプラゴを食わせて、これで PSR プラゴが出来上がればマジですなるみは終わりということなんですけれども、これ2回放送するときってもう1回来るのかな。あー、なんか来ない。あ、来ないね。というわけで、PSR じゃあ現在プラ4止まりだったんで、あとはこのなるみを母体にして、じゃあまたコツコツやっていきましょうと、いうことですね。と、あと、もう一人神楽坂くんの方もちょっと上げられるだけ上げていきたいと思います。で、神楽坂くんに関してはこんな感じ。PSR がだから2枚ですね。で、そこに SR のプラゴがあって、で、 SR がちょいちょいちょいとある感じになります。と、あと PR とかもまとめてきたんで、まずはこの PR プラ3、これに R のプラゴをぶち込んで PR のプラゴになるかどうか。ここはなった。じゃあ、あとは、まあ、今回神楽坂くんはね絶対 PSR プラゴにはならないんで、まあ、ちょっと本当に整理っていう感じなんですけれども、じゃあどうしよっか。じゃあこの SR をとりあえず母体にすればいい。こいつをで、うまくいくことがあればSR1 枚食わしちゃってプラス2解放してくれれば PSR 食わせてプラ3までは持っていけるんだよね。え、どうしよっかな、悩むね。まずはちょっとこれね、これロック解除して、
多分レベルは両方とも上げてないはずだから、まず PSR プライチを1回作るでしょ、まあ、これはやっておきますと。でそこから SR プラゴを食わせてね、2解放してくれれば45まで持っていけるんでいいんですけど、1しか解放しなかった時が若干きついよな。ここにプラゴが1枚あるだけだから、ちょっと悩みどころですね。神楽坂くんはやっぱ結構使うからね。テーブルどんなんだったっけ、その42と45を比べてみましょう。42で変化球ボーナス4か、45で変化球ボーナス8、変化球ボーナスが4違うのか、結構でかいな。タックがね上がってくれると、タックだって20上がるってことでしょ。いやそうすると強いわ。いやいいね、どうしよっかな、せっかくだからやっちゃうなんかもう動画のためにやってしまうか。あれ どうやってなるんだっけ。ここでもう一回か、ロック解除して、今 PSR プライチ、これに SR のプラゴを食わせますもん。はい、あさっきのさ解放画面なんか見とかよかったね。強化大成功、いやこれは関係ないっしょ割とどうでもいい、強化大成功はレベルアップ。あやっぱこれは1しか上がんないね。ってことはもう一回 SR を鍛え直さないといけないんだ。じゃあどこまでいける。ここに3枚あるでしょ、まあ、じゃあこいつを母体にしてとりあえずプラゴぶち込もう。上限解放、レベルアップで2解放した。あってことは関係ないんだなで SR プラ2でプラ3プラ4で 30%30% か。いやこれマジで追いガチャ悩むわ。成海と神楽坂くん、まあ他のねキャラもねもちろん上げられるチャンスがあるんで、虹谷とかもね今回全然出なかったけれども、虹谷は今 PSR で母体があって SR プラ5だけなんすよ。で SR がちょいちょいあるんで、虹谷もね回収しておきたいし、アーサーも PSR 持ってるんで、ちょっとあのボックスに預けてきちゃったけど、ここにしかいないけど、アーサーも母体欲しいし、母体っていうか解放用欲しいし、今日はやんないけど今日はやんないけどっていう感じですね。まあ一応そんなところですすいません、なんか最後ぐだりましたけれども、まあこんな感じで今回はじゃあ終了したいと思います。このガチャはねほんといいと思います、かなりおすすめの、ガチャなので、まあ、特にね変化球キャラが、まだまだ全然揃ってないという方に関してはこれは引いていいと思いますので、まあいいキャラが当たったら、コメントとかください。そんなわけで今回はこれで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。